皆さんこんばんは。OG まさくの嫁です。今日はまたメロジョイが買えたので開封していきたいと思います。はい、じゃあ今日買ったのはチーズベアのタロイモの色です。カラーです。で、もちもちもちの食感のやつです。開けていきます。今日これ実は公式サイトで買ったんですけど、まさかの6分で買えたっていう、6分待ちでまさか買えたんですよね。ここがめちゃくちゃびっくりで、はい、こちら裏表紙のペロヤちゃん。お、かわいい。めっちゃもちもちもち、めっちゃ弾力ある。かわいすぎる。女の子。で、これね、何が一番かわいいって、これ、シャカシャカ、めっちゃかわいい。なるかな、なってるめっちゃかわいいです。6分でも買えたんで、また公式サイト最近厳しいんですけど、もうみんなで頑張ってメロジョイゲットしましょう。